僕がまだ小学生だった頃、母方のじいちゃんの田舎で体験したシャレにならない話。口止めされていたけど、もうじいちゃんが他界して10年ぐらいになるから話す。関わりたくない人は聞かない方がいい。話していれば大体バレちゃうから伏せても仕方がないんだけど、じいちゃんは東北地方のある町の生まれだ。このじいちゃんは変わった人で、じいちゃんのくせに好き嫌いが激しい。特に驚いたのは、ご飯が好きなのにおかゆが大嫌いということ。それと宗教も大嫌い。父が新興宗教にハマっていたこともあって、宗教嫌いになっていた僕は、身勝手に振る舞うじいちゃんをすごくリスペクトしていた。そんなじいちゃんは宗教的な祭事ももちろん嫌いで、特に地元のあるお祭りには家族ですら参加させなかった。そのお祭りは泣き相撲というやつだ。みんなも一度は目にしたことがあるんじゃなかろうか。赤ちゃんを土俵に立たせて先に泣いた方が負けというやつだ。泣いた方が勝ちというところもあるみたいだけど、うちの地方では泣いた方が負け。しかもそれを町対抗でやる。豊作の吉凶を占うためのイベントらしいが、じいちゃんは赤ちゃんだった僕を絶対相撲に出さないと言って聞かなかった。そんなことは物心つく前の話だったので、僕は知らなかったが、うちの両親がよく語り草にしていたのは覚えている。何でもものすごい剣幕で怒鳴り散らしたんだとか。そんなじいちゃんだったが、僕には相当優しかった。本当に目に入れても痛くないと思っていたんじゃないかな。なんせ、一人娘の一人息子だから。しかし、じいちゃんが絶対許さないことが一つだけあった。それは、泣くことだった。土手で転んで膝をすりむいたとき、大声で泣いたら、あやされるどころか、泣くな!泣くな!と怒鳴られ、げんこつを食らった。僕はあまり泣かない子に育った。ある正月休み、じいちゃんの家に里帰りした時のこと。その時は父親の仕事の関係上、ちょっと遅めの正月になった。田舎に着いたのは1月の6日。翌日、この辺の友達の家に遊びに行こうと思っていた。正月に帰ると、その友達のところへ遊びに行くのが、僕の中の通例行事みたいなものだった。この友達を A 君とする。A 君は、我が実家から山沿いに歩いて2、3キロほどのアパートに住んでいた。10年ほど前、A 君の一家が他県から引っ越してきて、それ以来、家族ぐるみの付き合いをしていた。A 君は僕が買ってもらえないようなゲームを大量に持っていて、A 君の家で遊ぶのはかなり貴重な時間だった。翌朝、待ちきれず早々に起きた僕は、寝ているじいちゃんや両親を横目にそそくさと家を出た。まだ薄暗い時間帯であったが、両脇に積まれた雪が道案内の代わりとなって、まっすぐ A 君の家を目指していた。そのはずだった。しばらく歩くと、途中から突然砂利道に変わった。はて、この道は舗装されてなかったっけ?
などと考えつつ、いつも通りの一本道なので、何の躊躇もなく進んでいく。しかし、徐々に傾斜の大きい坂道になってくる。周囲には木々が生い茂っていて、景色も全く見覚えがない。山道に入ってしまったのか、やっぱり違うかも。でも一本道だし。と自問自答しつつ、もう少し行ってなかったら引き返そう。と何度も思っている間に、かなりの距離を歩いてしまった。とうとう道を間違えたことを確信したのは、大きな大きな岩が鎮座し、道を塞いでいるのを見た時だった。直径約4、5メートルくらいはありそうだ。締め縄のようなものが縛り付けられていて、なんというのか、すごく宗教的なひらひらの紙がぶら下がっていた。こういうのに疎くて申し訳ない。表現ができない。それを見たとき、子供ながらに少し違和感を覚えた。その岩の周りの空気がなんだか歪んで見えるような、密度の濃い砂糖水を攪拌したときのような、もやもやが漂っている気がした。それを見たときには、もう友達の家に行くとか、遊ぶとか、そういうことをすべて忘れていた。何かに操られているというか、引き入れられているというか、そんな感じで僕は岩に手をついて岩をなぞり始めた。岩の周りを何周かしてから、この濃密度のモヤモヤが岩からではなく岩の下から溢れてきているような気がして、ゆっくりと岩をなぞりながらしゃがむと、何を思ったか自分でもわからないが、素手で土を掘り始めていた。何か大切なものが埋まっているような、そんな気がして掘る手が早くなる。リン、リン。いつの間にかあたりで鈴の音が鳴っていた。リン、リン、リン、リン。鈴の音がだんだん近くなってくる。そうして鈴の音に合わせて何か歌のような声も聞こえる。あまりよく聞き取れないが、女の人のような声で、あたバタクサ、バタクサ。みたいな感じだった。それを聞いたとき、僕は背筋が凍るのと、悲しい気持ちになるのと、よくわからない感情が芽生えて、無性に泣きたくなってきた。そうして、手のひらが埋まるぐらいまで掘ったところで、はっと我に返った。バカモンガーという怒鳴り声。振り返るとものすごい剣幕でじいちゃんが走ってきた。いつもは杖をついているじいちゃんがこんなに早く走れるのかという驚きと鬼のような剣幕に圧倒されていた僕だが、その時土に埋もれている手が何か冷たい手のようなものに掴まれた感触がした。驚いて手元を見ると、両腕の間に人の顔ぐらいある赤黒い人間の耳が地面に張り付いていた。なぜそれを人間の耳と思ったのかわからない。拳大の真っ黒な穴。その周りに不均等に広がる赤黒いひたひたが、僕の一挙手一投足を聞いているような気がしたからだと思う。泣け、泣け、泣け。地中から裏声のような妙に甲高い声が聞こえた。
ここからの記憶はない。目を覚ますと木目の天井があった。その視界にじいちゃんと両親が入ってきた。両親は安堵の表情で、よかった、よかった、とつぶやいている。一方、じいちゃんは怒った顔のままだった。じいちゃんは両親に席を外すよう言って、しぶしぶ両親は部屋から出て行った。僕は正座させられ、じいちゃんと向かい合う形になった。どうやら説教の時間だ、と思っていたら、じいちゃんは唐突に話し始めた。わしがお前さんぐらいの時にも一度同じ経験をしたことがある。ここからはじいちゃんの体験談。じいちゃんが子供の頃、ちょうど正月のこの時期、友人と山へ遊びに行って岩を見つけた。この友人を B 君とする。じいちゃんと B 君は岩の下に何かあると思い、僕と同じように掘り始めた。あたりに響く鈴の音、そして手まり歌のような声。あたぬ先言わせて、バタクサ、バタクサ。今でも忘れられない女の人の声。そうして岩の下は空洞だった。洞窟だった。洞窟は真っ暗のはずが、何かの明かりに照らされて、ほんのりと薄暗い様子だった。立ち込める異臭。動物が腐ったような、二人は吐き気を催しながらも、掘った穴から顔を覗かせた。二三メートル先に底が見えた。そこは斜面になっていて、手前から奥に向かうにつれて深くなっている。くっさいなあ。七底になっとるなあ。B 君がそう言った時だった。泣け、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 泣け。甲高い声とともに何かが斜めの底を這い上がってくるのが分かった。耐えきれず B 君が泣き出した。バタクサ、バタクサ、バタクサ、バタクサ。じいちゃんは外から女の人の声がすると思って顔を上げると、黒い割烹着を着た人の形の何かが二人の周囲を取り囲んでいた。顔は黒いクレヨンの落書きのようにぐしゃぐしゃと塗りつぶされていて見えなかった。バタクサ、バタクサ、バタクサ、バタクサ。相変わらず B 君は泣いている。じいちゃんは恐怖で全く身動きが取れなかったという。泣いた、泣いた、泣いた、泣いた。穴の中からは化け物の甲高い声が近づいてくる。黒い割烹着の人型はさわさわと B 君を触り始めた。バタクサ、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 バタクサ。うわぁ！じいちゃんは叫んだ。ふっと体の力が抜けて動けるようになっていた。じいちゃんは B 君を置いて一目散に逃げ帰った。その後、B 君は帰ってこなかった。親にこのことを話すと、今日あったことは絶対誰にも言うなときつく言われたそうだ。村を挙げて捜索したが、B 君は見つからなかった。そしてじいちゃんはその化け物の正体について曽祖父から伝え聞いた。名前は言ってはいけない。
口にするだけで引き寄せてしまう。だからわしらは五行様と言っている。五行様はこの辺りでは仏様と同じ扱いを受けていて、豊作の吉凶はすべて五行様次第だったんだ。ここからのじいちゃんの話は長かったので、要約してお伝えします。その昔、ここには城があった。今では跡すらないが、その城は一風変わった作りになっていて、うぐいす張りのような感じで、廊下を歩くと鈴が鳴る。そのことから鈴城と呼ばれていた。そこの当主は耳が大きくおちょぼ口の男だった。その男が最も嫌ったのは競り、つまり争いだった。当時、農民は土地の領有権か何かで争っていたようで、それに怒った当主は土地を平等に振り分けた。さらにそこの当主は、元は唐の生まれだったようで、周辺に住む一部の農民たちは忌み嫌っていたそうだ。ある日、一部の農民が反乱を起こし、鈴城を焼き払って当主の一族を皆殺しにし、当主を縦堀の洞窟に閉じ込めてしまった。それからというもの、その地方には天災が続き、農民は飢えて苦しみ、たたりだと言って騒ぎ始めた。お察しの方も多いと思うが、彼らはその怨念に生贄を捧げるようになった。村の赤子から平等に生贄を選出するため、赤子を対面させて泣いた方を戦わせ、一番最後に残った泣き虫を生贄に捧げた。これが泣き相撲の始まりである。当の人は口が小さく、赤子をそのまま生贄にすると大きすぎるため、その当の人が好きだったおかゆに赤子を切り刻んで混ぜたものを洞窟に流していたようだ。その腐敗したものが洞窟の一方に溜まり始めて、徐々に底が斜めになっていったと言われている。そしてみんなはその怨念を忌むべき対象として、とある七文字の名前をつけた。しかしそれはその七文字の名前を良しとしなかったようだ。その後数年の大飢饉と多数の死者はすべてそれの仕業であると人は考えた。そして人々はそれのことを五行様と呼んで、この地域の神様として祀った。洞窟は岩によって封印され、それから生贄の慣習は表上なくなった。じいちゃんはここまで話してこう言った。五行様はまだ生贄を欲しておる。わしの友人、実はもともとそうなる運命だったんじゃ。山沿いの家があるじゃろ？今はアパートになっているが、そこの住人は県外のものをあえて斡旋している。そこのものは五行様について知らない。だからすぐ泣きおる。わしの友人もそこの住人だった。泣いたら連れて行かれるとも知らずにな。去年もあそこの坊主が行方不明になりおった。あれから数十年、未だ同じ時期に子供が行方不明になっている。毎年ではないが、僕が知っているだけでも6人だ。その度、子供を捜索するが、絶対見つからない。なぜなら皆、あの七底に落ちているからだ。知っている人は、誰もそこを探そうとはしない。自分が食われるのは嫌だから、
だから誰かが犠牲になることは仕方ない。むしろありがたいと思っている。僕もそう思う。 A 君が行方不明になったのはかわいそうだ。でもだからといって代わりに僕があの岩の下に、そういうことだ。昔の人が五行様につけた名前が何だったのかはわからない。知りたくもない。知ったところでもう関わりたくはない。日本にはまだそういう場所がある。セリ、ナズナ、五行、箱べら、仏の座、鈴な、鈴代、これぞ七草。当主のそれと名付けた名前は七文字で、七草の中に一つ五行があるということは、他の七草の名前の中にその名前か。鈴代がヒントになってるな。セリ、ナズナで、争い、泣くな。五行、箱べらで、五行様は、小べら、つまり、このあたり。岩の下、鈴なる鈴代、こぞ七草。という、五行様に気をつけろ、という契約になっている。仏の座は、神道の岩倉と結びつけているっぽい。そう考えると、これぞと言っている春の七草という七文字が答えかと思うけど、最後の句を逆から読むと、咲く七底。咲く、つまり豊作を占う七底の化け物のことだろう。というのが自分の考察。非常によくできていた面白い話だと思う。